ランチのお店でビールがもらえた3つでございます。今回は懸賞当選届いたのこれですっていうことで紹介していきます。他にもね、選挙についてとかいろんな話をねしていくんですけども、チャンネルの再生リストに分かりやすく分類されてますので、よかったらチェックしてみてください。あとこのチャンネルはですね、みっちゃんなんかいろんな話するけど私はこの話だけ聞きたいなとか、まあそういう風にね、いろいろ言われるんですけども、頑張ってね、続けていけるように動画をアップしておりますので、よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それじゃあね、暑い部屋で頑張って話していくんですけどもね、これね、最初に、ちょっと紹介したこれビールなんですかね、クラフトビールね。これランチのお店でねこうもらえたんですよ。でなんでもらえたかっていうと、そこにこうまあ納品してる業者さんがね、そのお店にこう提供したと、まあ試供品みたいな形なんでしょうね。まあそういうことでね、僕これクラフトビールって多分飲んだことないんじゃないかな。まあビール飲むこと自体がね、まずほとんどないのでね、まあ飲むとしたら発泡酒の方なんですけどもね。まあそんな感じでですね、忙しいんだけども、お金がない男がね、この無料のビールを動画を撮った後にね、飲んでいこうと思っております。それじゃあですね、早速ね、いつものように、こいつを開封していって、それに関してね、僕がコメントしていくというようなね、スタイルで動画を撮っていきますので、何が当たればね、何が当たったか分かればいいやっていう方はそこまで見ていただいて、その後もね、付き合うよという方は、ぜひよろしくお願いいたします。じゃあですね、これなかなか、ガムテープが頑丈ですね。結構いけたかもしれませんね。よいしょ。よいしょ。剥がしちゃいましょうかね、こうね。よし。剥がれねえかな。あ、剥がれます。ちょっと行きますよ。よいしょ。こんな感じでね。よっと。ちょっと待ってくださいね。このままいけちゃうかな。よし。このままガッといきますね。このままね。よし。よいしょ。よいしょ。いきますね。ちょっとこういう形で開けるのは初めてかもしれないですよね。ちょっとかなり強引な開け方ですけどね。よし、あ、じゃあこう切っちゃいますか、これを。よいしょと。いきますね。これをちょっと開けて。さあね、大丈夫か。よいしょ、倒れちゃった。ごめんなさいね。これで、ちょっと待ってください。よいしょ。こんな感じなんでね、なんとなくわかりますかね。あ、ちょっと見えちゃったかな、ちらっと。ちょっとね、一回こちらに移動して、これね、一発撮りなんで、倒しちゃってもね、どうにもなんないんですよね。まあ、若干編集できればね、うまく編集しておこうかなと思うんですけども。じゃあですね、いきますよ。これね、あれだ。この、なんていうの、送付状みたいなのがついてるんでね。まあ、先にちょっと送付状だけ見せますね。こういう感じでね。ほぼ、だいたいこういうのが入ってるんですよ。じゃあ、これをちょっと見せた上で、いきますよ。じゃあ、いきますよ。当たったのは、これです。あと、これです。あともう一個、これですって感じですね。あとはないかな。なんかこんな感じで、新聞紙が詰まってましたね。これがね、よいしょ。何かというと、ちょっと、少し、こっちでやりましょうかね。ちょっと、なんか、あれですよね。課長島工作みたいななんか、雰囲気ですよね、これ。なんか昭和の、感じがしますよね。これ何かっていうと、このね、のりおとなつこの3種セットというふうに、あ、このまま書いてありますね、これね。
のりおと夏子の3種セットってこと。この佐藤商会さんっていうのが宮城県の地元の業者のはずなんですよね。じゃあね、これどれいこうかな。まあ、僕ね、チーズも好きなんだよな。で、バター醤油いこうかな。ちょっとじゃあこれをね食べていきますね。どんな感じか。ちょうどね、もう寝る前ではあるんですけども、こいつがあるんでね、こいつが。まあちょっと、これを食べながら飲んでいきますね。なんだこれ？すごいな、これ。ちょっと見ます？これ。こんな感じで。なんかね、なんだこれ？すごい。これ、海苔ですかね？ちょっとね、いただきます。あーでもうまいこれ。うん、海苔なんですねこれ。こういうこれほら、うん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 。あ、ここの書いてあるな、これ、これだ。サクサク海苔とカリカリナッツの絶妙な関係ってのと、カリカリナッツってあるのかな。なんかカリカリナッツはちょっとわかんないですね。これね、こんな感じになってるんですね。他のも食べてみましょうかね。これね。でもこれ、あ、でも大丈夫か、開けちゃってもね。まあ、もう一個ちょっと、チーズいっときましょうかね。これでもこう、パチンとなるから、開けてもしけるってことはないんでしょうね、多分ね。まあこれも、海苔なんでしょうね。こんな感じのね、ちょっといきますよ。課長島工作のね、のり、のりおと夏子さんね。あー、これでもチーズの味しますね。これ匂いもするし、こんな感じでね。これなんかツイッターもやってるようなんでね、なんか踊ってますよね、これね。ハッシュタグのり夏っていうことでね、やってるみたいなんで。あ、でもこれアーモンドって書いてあるけど、アーモンドでしょ。アーモンド入ってるのかな。あー、これ入ってるわ、アーモンド。入ってます。ただ下の方にね沈んでんですよね、これ。こんな感じ。めっちゃ海苔あるんでね、これ。これの下に埋もれてんですよ、これのね、アーモンドが。ちょっと食べましょうか。このアーモンドと海苔ね。うまい。同じなのかな。うん。だからこれもおそらくね、下の方に行くとアーモンドあるんですね。これ。よいしょ。あ、あるある。結構ね、アーモンドありますね、これ。こんな感じで。まあ、これはね、同じなんで。ベーコン、ガーリック味っていうことで。まあ、3種。でも、意外と食べ応えあるかなって感じなんでね。まあ、これを、飲んでね。今日はちょっと寝ようかなと思います。でも、なかなかね、美味しいですよ、これ。匂いが、ファーっときてね。しっかりとこう、バターの味とかね、そういうのもするんで、これは、いいかなと思いますね。もし、商品見つけることができたら、こちらの方ね、概要欄とかコメント欄の方に絵貼っておこうと思います。じゃあ僕はね、これを食べながら、こいつを飲ませていただきたいと思います。それじゃあまたお会いしましょう。じゃあねー。バイバーイ。じゃあ、おやすみなさーい。倒しちゃいました、カメラ。バイバーイ。